近くにいた仰天が、え、ねえねえみたいな、わかりますみたいな、こんなあやね見たことないです、ハマりすぎませんみたいな、え、本当に素敵だった、僕体で見るあやねじゃなかった、あんな大人な一面あるんだって思いましたね。衣装が本当に似合ってたし、あとはあずちゃん、ヤギちゃんはもうなんかダンスをさ、あの国境のない時代を一人で踊ってたじゃない、でかいあのステージコンサートの時に、その時になんか踊ってるだけで表現になるというか、うんって言うんですか、ちょっとごめんなさいね、今日口数多くて、なんか顔で表現せずとも踊ってることが表現みたいな、顔も含め、だから言ってしまえばなんかお顔は変わってないの、表情はなんかすごくいつものアズなんだけど、終わってなんかこう踊ってるだけでなんかすごく、ちょっと毛利先生ありがとうございます、踊ってるだけでなんかあの大人っぽさを出せるのはすごいし、やっぱ堂々としてるし、一個一個のニュアンスがすごくなんか良かった、可愛いね、ヤギちゃんも見てみたいんですけど、やっぱどうしてもなんか踊ってみてほしいなと思って、でやっぱすごくピンヒールだし、衣装はすごくなんか女性らしいというか、結構こう露出度高めだったりするんですけど、その中であの表現が出せるのはすごいなって、すごくやっぱ感動しました。楽しかったしね、初日目も回数重ねてくることによってもうみんな生き生きとしたりとか、自分の見せたいような見せ方をねやってたりとか、すごい楽しかったです。なんかヤギちゃんはね、なんか肝が据わってると思う、なんか真中身があるというか、なんかスイッチあんのかな、あの子なんか、なんだろう、なんか普段割と喋ってる時はぽやぽやってしてるんですけど、なんか踊った瞬間のなんかその目が座る感じっていうの、なんかスンみたいな、なんか絶対顔がね変わるんですよ、その顔がすごい好きなんですけど、ちょっと待ってくださいね、あれなんか誰か何か投げてくださった気がしたんですけど、どれだろう、ちょっともしあれだったら、あ、待って、絶対、あ、これだ、あ、ライオットさんとメグさんか、ありがとうございます、すごい上手でした、本当に、いやすごい楽しかったですね、今日も。あ、ホテちゃんも配信してるんだ、あ、ユリス、ありがとうございます、あ、イノリもありがとうございます、あ、すごい綺麗ね、え、今日めっちゃ高いですよね、ふっちゃんもかな、違うかな、これ違ったらごめんなさいね、あ、違うかもしれない、そう、なんかいいね、本当に楽しいです。あとは普段着ない衣装っていうのかな、とかメンバーが着ると雰囲気がまた変わるから、すごく、いや本当にいいですね。そう、ラメつけてるんです、これちょっとなんか雫の形してて、これはあれです、ひななが残してくれてったものですね、だからこれからさ、いろんなメンバーが多分出てくれると思うんですけど、なんかどこに誰が入るんだろうなって予想しながら見てほしいなって思います。いや本当に楽しい、なんか曲もすごく私は好きだし、まあ、私が作ったものなので私好みでしかないんですけど、歌詞の意味をよく考えると、え、こんなに大人っぽかったんだとかって思う曲がめちゃめちゃあるので、お、ゆきぽよありがとう、もう見てほしい、いや楽しかった、なんかファンの方の中でも曲がこれエモくて好きとかっていう風に言ってもらったりとか、
そのエモくて好きって人もいればこの曲あったんだみたいな、すごく好きになりました。あ、チャンピー、ありがとうございます。おお、ガウチェ、あったよかな、ガウチェ、ガウチェ、いや本当に、いや公演名なんて略せばいい、私は強恋にしようかなと思います。そう、統一ちゃんとしてないんですよね。強恋にしようかな。あ、主語なんだありがとう、さっきの投げてくれた方。いや強恋か誰恋、そうですよね、強恋にしましょう。なんか誰恋、いやなんか誰恋でもいいんですけど、なんかファンの人に言われたのはなんか誰恋って、あのなんていうの、なんか誰にというか、私はあなたのことが好きなのは変わりないから、なんか今日は誰とかじゃなくて今日も恋をするの方がなんか単押しの方的にはなんか嬉しいみたいなので、だからうんっていうので強恋の方がなんか響き的にいいのかなと思ってねえ、でも分かる、誰恋って言いたくなっちゃいますよね。そう、本当にそう、あ、パンちゃんありがとう。そうだからちょっとまた皆さんからの感想を聞きたいです。なんかメンバー側からなんかこの子とこのユニットやりたいんですよねって言ってもらったりとか、あ、なんかこの公演にそんなに関心を持ってくれてありがとうっていう気持ちだし、なんかやっぱみんなで作っていきたいじゃないですか。なんかみんながやりたいように少しずつなっていったらなって思いますね。すごいいっぱい来た、なんだこの子たち、かわいいね。そうね、公演全然当たんないですよね。でもなんかすごい楽しかったのは、なんか久しぶりに見たファンの方が、あ、今はなんか17期生応援してるんだとか、なんか今でもなんか AKB を好きでいてくれるんだっていうのがすごいなんか今日見ててなんか嬉しかったし、なんかそんな方、昔からの応援してくれてる AKB を好きな方にも刺さる瀬戸りになったらいいなって思いますので、ちょっと早くねミックスとかね定着させたい気はしますけど、少しずつみんなで作っていけたらなと思います。お、初見です、だってね。いや皆さんにも入ってほしいですよ、行きたいです、ぜひね。いっぱい公演やりたい。あ、8年ぶりに公演って、8年ぶり、コロナより全然前だね。ありがとうございます。お、待って、嬉しいコメント、今日タブーの色初めて聞いたんですけど鬼リピしてます。嬉しい。お、アーカだ、ありがとう。嬉しい、本当に嬉しい。ねえ、8年ってやばいですよ。うわ、初劇場、嬉しい。初劇場が16人と8人公演だとまたね印象がだいぶ変わってくるというかね。そうなの、あの入場時に皆さんが入ってくる時のなんて言うんでしたっけ、そういうの、客入れの時にその劇場のカーテン、ステージのカーテンにリンゴいっぱいいて可愛いよね。そういうのも照明さんからの愛を感じます。めちゃめちゃ嬉しい。
あ、タチマルだ、ありがとう桜。そうなのよ、すんごいね、ピーポー。もう1日3回公演ってないのかなって。やったらしんどいで、なかなか私ね、やったことないんですよ。やってみたい。ただ演目変えたいな、全部。じゃあ変えないとし、なんかしちょっとなね。え、でもめっちゃやってみたいです。筋肉痛というか、もう多分あれですよ、あの昔私がなったテディベア現象、絶対に起きる。全く動けなくなるの。昔僕の太陽公演じゃなくて、レッツゴー研究生公演っていうのを、あの私がプロデュースをね16期にしたんですけど、まさか自分が出ると思わずに作ったんですよ。で、研究生頑張れ、いいよ、ガツガツ汗かいていこう、いいよ、キラキラしてるよって思ってたら、なんかまあ人数がまあ足りなくなっちゃって出れないメンバーが多くてね、出てくださいって言われて、え、いいんですかみたいなって思って出るじゃん。一曲一曲はね全然、あ、え、楽しいって思ってたのに、こんなやばいやばいよって思いながらアンコールとかやって、大変すぎて。家出の夜がさ、すごいあの締めの曲だからか、すっごいすごいの、もう疲れた体にダブルパンチみたいな。なんか本当に楽屋帰ってマジでもこんな、ずっと手足伸ばして、待って、ちょっと本当に動けないんだけどみたいな。2回公演やったけど、ちょっと待って、みんなよく頑張ってるねこれみたいな。そうね、またレッツゴーもやりたいですよね。え、ちょっと本当にやめて。チーム坂で私がカナブンとペア作れなかったこととかさ。そうなの、いつかやりたいですよね。いや、ただ今の研究生はまた今の研究生の良さがあるから、なんかレッツゴーじゃない気もするのよ。ただなんかレッツゴーを今のメンバー、あの現役というか研究生とか関係なくやるのもめちゃめちゃ楽しそうだなと思うけど、マジであの次の日休みにした方がいい、とか3日間ぐらい休みじゃないとね、無理、本当に無理。ねえ、なんかね、ちょっといろいろ本当に話したいことがあるんだよね。だからそのさっきちょっとあったんですけど、客入れの時にそのリンゴのマークのライトがあって、曲もあの毒リンゴを食べさせてっていう、食べさせてっていう曲を流してもらってるんですけど、なんか昔ファンの方から劇場に行くのがちょっとハードルが高すぎてみたいな、行きづらいんですよね、行きづらいっていうか、そのなんかなんていうの、言ってしまったらこうディズニーランドとかみたい な、 そのなんかテーマパークにこうなんか踏み込む感じ、その世界があってちょっとなんか行きづらいみたいなで言われて、あ、そうなんだみたいな。確かに自分ロビーとか歩いたことないし分かんないけど、やっぱエレベーター上がってからのあの道あるじゃないですか、壁車とか貼ってあるとこ。私も卒業メンバーがこう卒業の壁車外しに行くタイミングでよく最近歩くんですけど、やっぱなんか雰囲気あるというか、あの壁車を抜けてからのロッカーとさ、ロビーのさ、あの感じとかすごくやっぱテーマパークの入り口みたいな感覚があるのよ。で、だからなんかやっぱさ、ファンの人もいろいろあるじゃない、今日なんかしんどかったとか、なんかそれを忘れてもらいたいなっていうので、テーマパーク感を出したくて、なんかドクリンゴのイントロってすごいなんかテーマパークっぽいなって思ったし、まあ私がプロデュースしてるし、で実際私があの昔ユーナーコンでなんかやらせてもらったんですよ。その演劇の中にちょっとなんかドクリンゴを食べさせてちょっと歌うみたいな、やっぱその世界観がすごいある曲だから、その世界観を作りたくて、あの暗い照明にあのリンゴとあの曲ってめっちゃいいなと思って、ね、そうなんです、だからあの曲にしたんですよ。ね、めっちゃ迷ったんですけどね、
やっぱなんか私がプロデュースとはいえ私寄せになんかしすぎてもあれだなって思ったからちょっと迷ったんですけど、でもその照明さんのご好意もあってちょっとそこに寄せさせていただいたというか、そう、そうなんです。お、あか、2回目ゆいりちゃんにめっちゃ会いたいもんだって。かわいい、会いたいね、会いたいですよね、とか話したいよね、話したいです、私もゆっくり話したい。またなんか他ここ今事務所の会議室なんですけど、みんなでなんか話し合ってるのか分かんないけど楽しんでるとか、ね、でもやっぱいつも思うのはアンコール明けの M、うん、M なんだろう、まあ、アンコール明けの AKB 参上は雰囲気がまた変わっていいなってめっちゃ喋る、めっちゃ盛り上がってる。そう、三条のあの衣装も、そう、衣装もめっちゃこだわったんですよ。え、本当にそうだ、話したいことめっちゃあったけど、めっちゃ壁薄いの、ここの事務所そうなの、どうしよう、44分だよね、どうしよう、あと6分で喋れる、あと5分で、なんかじゃあとりあえずアンコールだけ言うと、あのなんかずっと本編はやっぱ恋愛ソングに振ってるから、メンバー一人一人が一人の女の子としてこの曲を歌ったらどう見えるのかっていうのをなんかやりたかったから、衣装とかも結構個性を出したくて一人一人が違う衣装みたいな感じだったんですけど、なんかアンコールからは AKB っていう感じ出したくて、だそれこそなんか日常的なものを本編で表して、非日常をアンコールで表したくて、だからすごくキラキラした衣装でお願いしますって言って、で私あの今回着てるアンコールの衣装が大好きなんですよ。なんかAKB っぽい赤の感じと、やっぱスパンコールって普段着ないじゃないですか、私服で。なんかアイドルだから着れる、 AKB だからこその衣装がいいと思ったのと、やっぱ三条といえばあのライトと最後の48、そう、もともとそう紅白の衣装だったからお借りできるかなっていうハードルがあったんですけど、無事に借りられて本当に嬉しい。あの衣装はちょっとみんながスターに見えるというか、照明に映えてすごく私は大好きですね。そうなの、うん、私あのライトをさ照らす箇所もさ、そのブラインドって言ってなんかこうあるじゃないですか、シャってやつ、あれも AKB ならではだし、パネルも AKB ならではだし、もう本当に裏でスタッフさんもたくさん支えてくれてて、いや本当に本当に好きなんですよあれ。なんかレッツゴーの時は皆さん覚えてるかな、あの孤独なランナーで、ね、孤独なランナーとひと夏の反抗期で裏のなんかこう幕みたいなの出したの覚えてますか、覚えてる人いるかな。もともとは SDN さんの声で使ってた後ろの幕をレッツゴーの時になんかちょっと使わせてくださいって言って、パネルの前にこういうなんか後ろに薄いやつがねあったんですよ。え、わすごい、知ってる人めっちゃいる、嬉しい。そうそう、もうね多分ほとんどの人が知らないと思うんですけど、そう、見た人はわかるんですよ。そうだから、ああいうのとかなかなか使われなかったのに、なんか AKB が好きな人をならではのなんか気づけるポイントみたいな、なんか隠れミッキーじゃないけどっていうポイントはすごくなんか自分的には嬉しいし、気づいてくれたら嬉しいしみたいなね。あ、モーリー先生ありがとうございます。桜、あとピピ
ありがとうパンダ。パンダじゃないクマか。そう、あと3分だ。早かったな。もっと話したいこといっぱいありました。メグさん、あ、ゆうみっちょね、早くお話しして。本当だよ、本当に、うん、本当に話したい、話したいこといっぱいある。でもなんかすごくね、難しいんですよね。なんかやっぱプロデュースって難しいなと思いましたね。そうだから、またいつかね、プロデュースとかする機会があったら、この経験を生かしてまた考えたいなって思いますね。いや本当に楽しかった。お、ナーラブ、すごい桜。花粉症はすごく桜の時期が苦しいですよね。でも桜って本当綺麗だよね。今年って全然遅いんでしょ、満開がね。心配、心配、なんか世の中心配。去年はめっちゃ早かったじゃん、だって咲くの。今年めっちゃ遅いんでしょ、ね、よし、ちょっとこれからお仕事なので行ってきます。もうちょっと話したかった、早い。じゃあ行きます。13位はチャンピー、チャンピー、チャンピー。12位ユリスさん、ありがとうございます。11位メグさん、ありがとうございます。10位モーリー先生、ありがとうございます。9位リサ、ありがとう。8位いっちゃん、ありがとう。7位ゆきぽよ、ありがとうね、いつも。あ、危ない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 。6位ゴーシュね、これ読めないって。ゴーシュ、なるほどね、読めるか。5位が月光さん、4位が赤、ありがとう。3位がパンちゃん、ありがとう。2位が祈り、ありがとうございます。1位ニクさん、ありがとうございます。さあ、ということでちょっとまたお仕事していきたいと思います。ちょっとまたゆっくりお話聞いてください。それでは良い休日をお過ごしください。行ってきます、バイバイ。切るね。ありがとう、見てくれた方、またお話ししましょう。